2020年に完成した横瀬川ダムは、貯水量730万立方メートルを誇る巨大なダムです。大きくなるよ。大きくなって。目の水になってよ。一般公募によってダム湖の愛称がもみじ湖に決まったことから、今日はダムの水を利用する四万十市の中筋小学校の6年生がもみじの植樹を行いました。植樹の後に子どもたちが見たものは、怖いっすね、これはめっちゃこれは怖い、これは怖いです、これは落ちたらやばい。ダムの壁面に整備された8メートルのクライミング用の壁です。日本で初めてダムにできたクライミング施設。もう一番上まで登ります。命綱をつけた子どもたちはホールドと呼ばれる突起物に手と足をかけながら登っていきます。しかし垂直の壁を登るのは至難の業のようで、もう無理だ、続いて挑戦するのは男の子。あ、待って、もう届かんって、あっち行ってもいいよ。怖いし降りていいですか。諦めかけましたが、もうちょい、もうちょい、めちゃくちゃ怖かったです。また今度挑戦したら一番まで登ってみたいですか。はい、ぜひ登って、まあ取ったどうみたいな感じになりたいなと思います。どう、今日やってみて楽しいです。どんなところが楽しいかな。なんかハラハラ感とワクワク感が合わさってから楽しいです。子どもたちは互いの健闘を称えながら、ワクワク、ハラハラする時間を楽しんでいました。